ちょっと家を教えてくれなくて、渋谷のね、NHK ホールの横で、隣ですよ、待ち合わせしたのね。そこに住んでるってわけじゃないですね。NHK ホールの横だね。それで仲良く話したらね、代々木公園は私の庭よって言うの。そしたら本当に代々木公園が隣なのよ。これで近い感じですね。井上翔子も近いしね。じゃあゆりちゃんにねこの歌を中心に歌いたい。捧げます。渋谷物語。イエーイ。二六一さんの歌です。そうですね。はい、お願いします。お願いします。渋谷物語。イエーイ。やっと1年ぐらい経ってやっと自宅を教えてくれました。ちょっと警戒されていて最初はもう一度教えてくれなかった。渋谷といえば中堅八高ね。渋谷の駅前だ。先で塞いだ心の傷に若い奴らの歌が染む。物が溢れて心が痩せて渋谷の街は演歌が居づらくなるばかり。夜更けの八高を見た俺たち時代にはぐれたね。ああいい歌だね。いい歌だね。いい歌だよ。渋谷も今はね再開発すごく気になってるもんな。群れをなしてる若者だって部屋に帰れば鎌倉仮面はぎりと焼いたもの同士。渋谷の街は昔の自分を見てる。俺たち昭和の忘れ物。何も言わせず男がだけは世間振り捨て泣く女。そんなロマン感が少しは残る。道玄坂の骨をしのんだ針の「でも寂しい人恋しい」「俺たちやっぱり昭和だね」「ああ」どうもありがとうございました。お題ですでした。ありがとうございました。イエーイ。